見ろよレイムこれエアコンの中だぜ。こんなの金製造機やん。臭いし、咳も止まらなくなるんだよ。最悪やん。レイムの部屋のエアコンだけどな。嘘だと言って。その咳、エアコンかもしれません。だから最近部屋に帰ると咳が出てたのか。エアコン内部のホコリやカビが原因のことがあるんだぜ。こんなに汚れてるんだな。喘息やアレルギーある人は注意だよ。私鼻水みたいに出るわ。それでなんで放置してたんだよ。エアコンがこんな汚れてるって知らんがな。でも意外と自分でできちゃうこともあるんだぜ。難しいのはやりたくない。フィルター洗うだけで風の出方変わるから。フィルターめっちゃ油吸ってたわ。咳や喉の違和感が出る人は、まずフィルターを確認してみてね。